ちは、ペーパーデコレーションの山本恵美子です。今日は折り紙でおひな様を作ります。体と頭の折り紙を1枚ずつ、着物の折り紙を3枚好きな組み合わせで用意ください。着物の折り紙を半分に折って折り線をつけて、十字に折り線がつくように反対側にも折り目をつきます。折り目に合わせて半分ずつ切って、この4分の1の四角を切り取ります。あとの2枚も同じように切り取ります。3枚を少しずらしながら貼り合わせていきます。真ん中の四角の一部分に糊をつけて、この縁の周りが少し見えるぐらいにこのように貼り重ねます。同じように一番上の着物の紙も少しずらしながらこのように貼り合わせます。真ん中の四角の対角線のところで折り曲げておきます。体の紙を三角に折ります。上になった1枚を半分、紙の先が真ん中に来るようにこのように折ります。反対側は白い面に向かって折り線の中央にやはり角が真ん中に来るように折ります。黒い折り紙を4分の1の大きさに切ります。4分の1のサイズに切った黒い折り紙を三角に半分に折って折り目をつけます。広げていただいて、対角の方にも折り目をつけます。真ん中の折り線から片方だけこのように山形に切っていきます。こんな感じでかまぼこ型に切り落としました。広げてこの横に走った折り線より少し下のところにもう一度平行にこのように折ります。広げて内側に少し糊をつけて、先ほど折った赤い折り紙の白い三角の上にこちらの折り線ですね、合わせて貼ります。だいたいこう真ん中に来るように貼ると左右に少しね、白い小さな三角が見えてきます。裏にして黒い三角のある方の片方の斜めの方の線にこのように紙端に糊を塗ります。この糊を塗ったところを反対側の
この辺に貼っていきたいと思います。このような形で筒に貼れました。立てておく場合は、この横の少し尖ったところを内側に折り曲げます。このように壁に貼ろうと思う場合は、ここを折り曲げなくても結構です。着物の袖の部分を貼り合わせます。裏にして袖の部分に当たるところに糊をつけます。体に巻きたいと思うので、このように曲げた状態できれいな形になるように貼ります。反対側の袖も同じようにします。糊が乾いてしまう前にこのようにずらして調整してきれいに曲がるように出します。先ほど作った体にこのように襟を合わせるように貼り付けていきたいと思います。着物の内側に糊を塗って体の後ろになる方を真ん中に合わせてこのように貼ります。手の合わさるところに糊を塗ってこのように合わせていきます。ペンでお顔を描きます。これで完成です。帯名も作り方は同じですが、髪の毛のこの山形のカーブを少し低く浅くいたします。こちらが目びなのカーブで少し低めの山にしました。あとは同じように折り目をずらして折ってこちらに貼っていきます。冠や扇子や尺をお好みでつけてもいいでしょう。扇子の折り紙を1/4に切ってさらに半分のサイズに切ります。扇子になるようにギザギザに折っていきます。まずは半分に折って折り線に向かって上下を折ります。広げてさらに半分のところに折り目をつけていきます。折り線に向かって折り上げて紙端を上の折り線に合わせて折ると半分のところで折れてきます。逆も同じように折っていきます。谷折りに折り線がたくさんつきました。この谷折りに折った間のところ、今度は山折りに折っていきます。谷と谷の間に山折りを折っていくので、このように扇子状にギザギザに折れていきます。
り目を軽く伸ばして裾の方に糊を塗ります。裏にも同じように塗っていきます。そうしましたらもう一度折り目に合わせてギザギザと折り重ねていきます。接着剤のついている方をしっかり押さえて、接着剤のついてない方を広げて、これで扇子の出来上がりです。残った紙を折って冠を作りたいと思います。だいたいこのくらいの冠にしたいかなと思うところに、このように半分に折ったまま線をつけて、細長いハートのようにくぼみを描きます。これに合わせて切っていきます。これでメビナの冠ができました。さらに余った紙でオビナの尺を作ります。長細く少し上が広がるような、このような線を切っていきます。オビナの冠も作ります。冠にしたい折り紙の裏に線を引いていきます。先ほど作った尺とだいたい同じぐらいの大きさでいいかと思うので、冠の下になる部分、このような形に描いて、先ほどの尺と同じようなこのような形を描いて、この通りに切っていきます。かまぼこ型に切った台の上にこのように長細い紙の方を貼っていきます。下に少しだけ接着剤をつけてペタンと貼り合わせます。これで帯ナの冠ができました。あとは頭と手に貼っていきます。帯ナと目びなができました。置く場合はこのまま置いて飾ってください。壁などに貼る場合は少し押して潰すようにしていただいて、しっかり貼り合わせたい場合は内側に接着剤を塗ってしっかりと貼り合わせておきます。こうすると平面になります。いろいろな飾り方で楽しんでください。